おい長崎ちゃんいるんだなおい。こんにちは。いたね。じゃあチャイスチャイいいね、気合い入ってるじゃない。野球の格好してるね。野球のあ、これドラゴンズです。あ、ドラゴンズファンだ。手巻きにしてるんでちょっと、あ、ドラゴンズファンです。へー、あ、そうで滝飲みすることが得意。炭酸を。それはどういうことですか？早いとかそういうこと？いや、早いっていうか、なんていうんですかね、口を一回ためずに、わりかしの直で通るみたいな。あ、ごくごくいけるってこと？あ、ごくごくいけるっていう感じです。それ喉痛くなったりするでしょ、炭酸なんだからさ。まあ、耐えるっていうか。耐える。なんでできるようになったの、そんなことが。なんかちっちゃい頃に、あんまうち炭酸とか買わない家だったんで、3人兄弟いるんですけど、それでお兄ちゃんがもう3つ分グラス用意してピタッときれいに分けるんですよ、完全に。だから正直あんま十分に飲めなくて、夜中こっそり一人で冷蔵庫に降りてって、でよりこう滝飲みしてたのが多分きっかけなのかみたいな。なるほど、その緊張感の中で。あとハンド部だったんですけど、部活のコップがなんちゃってんだってぐらいすごい汚くて、そういうのそれを僕絶対口つけたくなかったんで、なるほど、ジャグで入れてこうやってっていう毎日やってたんで、だからそれもあるんかなと思ってます。なるほどね。ちょっと見たいね、ハンドボールのそのシュートを。あ、そっちですか。フォームだけ見してほしいんだけど、いい？ハンドボールのテニスボールとかどうですか？テニスボールだったらいけるか。テニスボールでソファーだったらいけるか。でもなんか壊れちゃった場合うちの番組保証するほどの余裕がないからね。ここでだから、あ、いいねいいね、そのあたりでこういう感じでそっちにして、いいねいいね。あ、横の方がそうだね。ありがとうございます。わかるわかる。ジャンプシュートみたいなことだもんね、ハンドボールってな。お願いします。いきます。危ねえな、そんな激しいのハンドボールって。すごい。長崎くんさ、彼女も見ると思うからさ、ちょっとこれから滝飲みするっていうのをちょっと一応彼女に伝えて。そうですね、わかりました。東京で番組見てくれてる元カノ。ああ、なんだこっちもかい。今からちょっと特技で一発当てたいと思うんで応援しててください。あ、ありがとう。智也はさ、今は彼女いないの？いません。はい。前付き合ってた子がいるってことね。そうです。ちょっとじゃあ見せてくれよ。はい。今下に取りに行くってこと？飲み物は。あ、そこ2階から降りてきた手で冷蔵庫前に行って飲もうと思ってます。なるほど、その時の雰囲気ね。なるほどね。夜中にこっそりをやってくれんのね。リアルに再現してよ、その子供の頃。すげえ水道屋さんのなんかマグネット貼ってあるな。1個でいいだろ、集めてんじゃない？水道屋さんのマグネット集めてんじゃない？集めるもんでもないだろ。あ、やっぱ大鵬のユニフォーム着てるんだ。大鵬じゃないよ。背番号見えなかったな。あ、じゃあ種田か。なんでその TA だから種田の。綺麗だね、部屋なんかね。すごい。いや、汚い方だろこれ。なんで上の扉とか閉めとかねえんだよ。本当だ、あれ閉められる。あれ閉められるでしょ。なんでリモートやるっていうのさ。今流行ってるよね、ああいうのね、見えるやつね。見える収納。そういうタイプの収納じゃないあれ。全然入ったことじゃねえ。どうなっちゃったの？遅いな。なんだよ、遅いな。入ってくんの遅いな。今これで家族にバレないようにってことなんですよ。そうかそうか。台所に降りてきたんだな。ああ、その時の。うまいね、芝居が。お。あ、そこで今炭酸を出してる。1.5 あれ。1.5 どういうことよ。大きめですよね。あれをちょっとこうガッと滝でいけるわけ。そうか、そういうことか。で冷蔵庫も多分閉めないでおくってことですかね。そっか、うん、静かにね。あ、なるほど、はいはい。すごいな、すごい。いやいやいや、おいいや普通ぐらいじゃねえか。あれ3口ぐらいしか。もう一回言って。普通ぐらいだよ多分。いやもっとさ、もうすごいか。ああでもすごいすごいすごい。いやお前バレるだろ家族に。うん、こんな感じでやってたわけだね。こんな感じです。でそのゲップしたら家族全員起きるぞそれ。ゲップの音が一番でかかったな。やったことないから分かんなくて、すごさが。できるかすが。もうやったことないけど、おー。ということで春日さんも炭酸飲料での滝飲みに挑戦。夜中にこっそり炭酸を飲むという幼少期の長崎さんのシチュエーションごと再現してもらいます。あっ、そう早く飲めよ。すごい長えなその部分。俺ここ早送りしよう。2倍で見るここ。バレるだろ。炭酸だからね。滝飲めるからバレるだろ。難しそうこうやって見ると。バレるに決まってんだろ。何やつびちょびちょじゃねえかよ。うるせえなお前。もうミスター・ビーンじゃねえかよ。